今回ね買ったこれがダイソーね、ダイソーの、細割りの15センチ 1.5 キロ550円。外箱のサイズも、若干コメリが大きいけどほぼ一緒ね、これね。さあどんな薪が入ってるのかなっていうね。やっぱねダイソーにあるっていうのはね嬉しいよね。ホームセンターってね店が限られるし、そんなに頻繁に行く場所じゃないからね。100円ショップほど。さあ開けます。どんな感じ？細割りです。はい、なるほど。風収まったな。100円ショップでね僕が気に入ってるのはこれです。はい、何か分かります？なんか風強いな。またちょっとこれ以上強くなったらね本当に中断するかもしれません。はい、こんな感じです。マウンチ2でこれでいいのかなんならこれでいいよね。じゃあユニフレームでいこうかな。こっちはモンターナね。これもねちっちゃくてね軽いからね好きなんだよね。で今日はねこんな風にコンパクトな焚き火台をダブルで用意したんでね、これでやってみようと思います。特にねユニフレームはちっちゃいよね。18センチしかないからね。こっちはね35センチもあるからね、楽勝なんだよね、大きい薪でも。という意味ではね、収納サイズはどっちも同じぐらいのコンパクトさだけど、モンタナの方がね展開すると広いです。はい、今回ね買ったこれがダイソーね、ダイソーの、細割りの15センチ 1.5 キロ550円。アカシア木材ね、あとジャンコードね、武田コーポレーションだってね。はい、そんな感じです。でこっちはねよく私が使うコメリナチュラルシーズンズの細割り15センチ、約 1.5 キロ。これもねアカシアで、あとウッドヤーンってなんかな、こういうもじゃもじゃかな、これがついてるんだよね、ジャンコードね。はい、というのが、コメリです。値段はねこっちは548円だったかな。だからダイソーより2円だけ安いんだけど、ほぼ一緒ということになります。外箱のサイズも、若干コメリが大きいけどほぼ一緒ね、これね。ほぼ一緒ですね。という感じで、似たようなものだけど、コメリのはねもうよく使ってるし知ってるんだけど、ダイソーのはね中にどんなのが入ってるのかちょっとドキドキするよね。開けてみましょう。さあどんな薪が入ってるのかなっていうね。やっぱねダイソーにあるっていうのはね嬉しいよね。ホームセンターってね店が限られるし、そんなに頻繁に行く場所じゃないからね。100円ショップほど。さあ開けます。どんな感じ？細割りです。はい、なるほどなるほど、結構びっしり詰まってるね。なるほど、こういう感じだね。いいね。15センチぐらいなのかなこれって。いいじゃん。これだとちっちゃい焚き火台がめっちゃ使いやすいと思います。はい、じゃあちょっと比較してコメリの方ね。コメリのはねこういうちゃんと
ビニールテープで巻いてくれてて、中が見えてるからもう確認するまでもないといえばないんだけど、はい、こういう感じね。でこれがその着火剤、ウッドヤーン。これが入ってるから結構箱が少し大きめなんだね。まあまあ大きいから役立つんじゃないかな。まあ一瞬で燃えそうだけどね。でコメリの薪こんな感じ。まあ形が結構バラバラかな。まあ薪だからどうでもいいんだけどね。だからこういうバラバラの薪に比べるとなんかダイソーのは整ってる感じはするよね。綺麗に、製材してるというかサイズ合わせてカットしてる。まあ個体差があるだろうけどね。はい、まあ長さ的には一緒だね。ほぼね15センチだもんね。ということでそれぞれの薪、こっちがダイソー、こっちがコメリということで、コメリにはこのね着火用のウッドヤーンがついてる。どちらもまあ約550円。まあだから普段ねコメリに行く人っていうかホームセンターが近くにある人はね別に今更ダイソーに行く必要ないと思うけど、まあ、ホームセンターって場所が限られるし、そんなにの100円ショップほどね雑貨屋さんじゃないから頻繁に行くわけでもないと思うんだよね。そういう意味で言うとダイソーだとまあよく行くからついでにパッと買えるっていう意味でいいなと思いますね。ダイソーに薪があるのは嬉しい。武田コーポレーションさん、はい、ありがとうございます。ということで早速焚き火をしようと思います。でダイソーのは着火剤とかついてなかったから、まあちょっとその辺の小枝をポキポキと折って、はい、まあ適当です。でまあこんなダイソーで売ってるバーベキュー用の着火剤かけましょう。はい、まあ適当です。まだね2月の下旬でねそこそこ寒いんでね、可燃ガスが出るためには多少ね、温度上げてやらないと、アカシアとかね特に広葉樹だから硬いからね燃えにくいから、そういう意味ではねしっかりとこういう着火剤みたいなものがあった方がね苦労しないよね。ということで火をつけましょう。いざ着火です。ついたかな。ついたね。このユニフレームの方ね、これ本当幅が18センチから奥行きもね13、4センチしかないんでね、ひどくね、このダイソーの薪使うとね。ただまあこのひどくいっぱい使えば全然いけるから、まあ、そういう意味ではね15センチっていうのはかなり変わるんですね。もちろん大きい焚き火台だとねこれは寂しいよね。もう35センチとか40センチあるような薪の方が一回ついたらね忙しくないし、ほっとったらねずっと燃えてくれるし、まあ、ただ僕みたいにね小さい焚き火台でね頻繁に火遊びするね人間にとってはねこういう薪サイズはねほんとウェルカムでね。細い枝にも無事に火がつきましたので、これでダイソーに行こうかな。ちなみにセリアに売ってるねこれ焚き付け剤あれの方が長いよね。あれ18センチぐらいあるのかな。比べるとねこれぐらい違うからね。でセリアのはまあ杉だからね燃えやすいから、こういうのをまあ焚き付けに使ってもいいけど、これ長いからさ入らないんだよね、縦にはね。横がもうギリ入らないかなっていう感じで、18だとねやっぱりちっちゃい焚き火台だと不便な感じがありますけど、こういう15、これダイソーね、15だと本当に使いやすい感じです。いいね、めっちゃいいじゃん。これは遊べるね。そういう感じです。まあやっぱけどねアカシアだから、これ直径がどれぐらいだろう、2センチか 1.5 センチかぐらい直径っていうか、この一辺がね長方形のやつと正方形のやつと混ざってるけどね、
これ正方形に近いよね。2センチ弱あるよね。だからそこそこ太いんで、一瞬で火がつくっていうことはないよね。こうやって少しずつ燃えていく感じね。まあ、そういう意味ではね、長持ちするしね、焚き付けには使いにくいけど、もちろん割ったりしないとねいけないから。ただ焚き火にはいいんじゃないかな。僕はこっちの方がいいね。アカシアだとね、そんなに匂いも臭くないしね、出ないしね。これはいいような気がします。で、焚き火台の下とかにね、いっぱい入れとってやるとね、自然に温まるから、この火床の熱で。そうすると、新しいのをくべた時に、火床の温度が一気に下がるとね、煙がバーッと出るんだよね。それが臭いからさ、温めておいてやると煙が出にくいと。まあ知ってる人はみんな知ってるよね。今更ね、なんか偉そうに語ってるけど、まあそういうことです。まあということでガンガンいきましょう。せっかくね、ダイソーさんが扱い始めてくれたんでね、ガンガンいきましょう。はい、いいね。まあこれ1箱どれぐらい持つのかな。こういう感じでやれば2時間ぐらいでなくなっちゃうかな、もしかしたらっていう量ではあるよね。まあなんか腹減ったら料理して食べましょうかね。コーヒー飲もうかな、とりあえずね。何はと思うのでコーヒーをいただきましょうかね。2月って後半になってからね、めっちゃ寒くなったからね、まあ、冬らしいい意味でね、冬らしくなったんだけどね、暑かったよね。今日はね、日が出ると結構あったかいかな。まだ午前中だからね、そんなに気温が上がってないけどね。はい。なんか天気が良くなってきました。あれだね、やっぱり工場時だからさ、すぐに一気に火がつくわけじゃないからさ、まあしばらくはどうしても煙が出ちゃうから、こうやっていじりながら空気のねこう補給だったり燃えてるところをちゃんとこう上に持ってきたりとかねしていじる楽しみ、まあ、面倒くさい人はあれだけど楽しみに感じる人はね、こういうやっぱり焚き火遊びができていいね。550円か。330円だともっと嬉しいのにね。そこもっとたくさん売れたら値段下がらんかな。けど木って結構高いからね、難しいのかな。コメリでね、548円っていうね、2円だけ安いっていう、こういうところね、なんだろう、ありがたいなと思うんだけど、まあ、ダイソー規模だったらね、まあ、大量にさばけるようになれば、さらに値段を下げてくれると嬉しいなっていうのがあるけど、まあ今何でもね、物価高騰してるからね、こっから先下がっていくことっていうのはなかなか期待しづらいだろうな。まあしょうがないかな。こっちね、ちょっと風が出てきたんでね、ウィンドスクリーンね、かかります。風がなんか出てきたね。ちょっとだけね、風速がまあ2ぐらいだからね、まあ、大丈夫だと思うけど、風速強いとね、焚き火はしない方がいいですよ。火の粉飛ぶからね、夜焚き火すると分かるんだけど、火の粉ってめっちゃ飛ぶんだよね。ふわーっと空中に。で、それが、わーっと広がるんだよね。風がないとね、まあ、ちょっとぐらい火の粉をしたからって言って、風広がらないんだけど、風強いとね、広がるんですよ。はい。だからね、風強い時は皆さん焚き火しないようにしましょう。大体風速ね、4とか5だったらもう危ないなって、6だったらもう絶対やめた方がいい。ピンポイントのあるのでね、判断するのも一つです。風強い時はね、やめましょう。でもね、ちょっと風強く今なりつつあるんでは、これぐらいならギリ OK かなっていう感じです。こ
こっちは大きいからね、今拾ってきた小枝に火をつけて、でセリアのやつを置きました。針葉樹だからね、すぐ火がつくんですよ。まずはこれで最初の火を作ろうと思います。風が強くなるとね、ちょっと中断しちゃうかもしれません。はい、つきましたね。で同じくダイソーのをちょっと1本だけ置いて、風が強いぞ。はいはい、これなら大丈夫だね。まあこの焚き火台にはちょっと短いよね、ダイソーのやつはね。15センチはね、こいつだともう30センチぐらいがぴったりだからね、端から端が35センチなんで、20から30弱ぐらいが一番ベストなんだよね。そういう意味ではね、ダメじゃないけど、ちょっと暖を取るにはいいけどね、少ないかなぐらい、短いかなぐらいだよね。とか言ってるうちにね、もう湯が沸きましたね、こっちはね。しかもとてもこう真っ黒になってる感じだね。はい、ちょっとどんどん入れてやろうかな。どんどん入れて、ちょっと寒いのでくべましょう。何分ぐらいかな、今真っ黒になるまでにね、そんな時間かかんなかったね。15分ぐらい、結構早い感じだね。アカシアとはいえ、やっぱ短いし細いし、結構忙しいかもしれないね。十分です。もう湯が沸きました。ダイソーのやつ綺麗だから簡易テーブルになるかな。コーヒーをいただきましょう。ちょっとめんどくさいからね、こういう最初からできてるやつで。焚き火しながらね、飲むコーヒーはね、美味しいよね。特別だよね。特にね、暑い夏はかなわんけどね、冬は最高です。いただきます。たまらんね。今ね、こんな感じで両方でやってます。なんだろう、豪快な炎にはならないよね。だから最大のメリットはやっぱダイソーで買える、近所に売ってる何かを買いに行ったね、100円ショップってなんか必要でちょくちょく行くじゃないですか。そのついでにね、ちょっと買っとけるっていうところがやっぱり最大のメリットかな。ただ逆にデメリットは、やっぱちっちゃいしね、短いしね、細いしね、すぐ燃え尽きちゃうんで、がっつりしたキャンプではね、ちょっと物足りないよね、この薪じゃあね。それは間違いないね。ただちょこちょこっとね、野に行ってちょこちょこっとこう火遊びして、火遊びって言葉悪いな、焚き火して、プチ焚き火ね、小さい焚き火台なんかでコーヒー飲んでね、ちょっと一服しようなんていう時にはもうベストかなっていう気がしますよね。米のは太いのがあるよね、こういうね、なんか形がいろいろあって、その方が面白いよね。それは俺だけかもしれないけどね、個人的にはそんな気がするね。ダイソーのあまりにも綺麗だからね、ぴっちりと空気穴まで塞いでしまいそうでね、むしろ薪っていびつな方が空気穴をね、空気の流れを阻害しないような感じでね、こうばらけてくれるから、その方がいいような気もするよね。どうなんだろう。コメリノはこんな感じね。ちょっと風が強い。コメリノはこんな感じで、一本一本がねバラバラだから、
まあこの方が自然な感じでね、まあ、どちらもねよく燃えることは間違いないね。やっぱよく乾燥してるね。よく乾燥してるし、まあ虫とかもねいないしね、やっぱ買った虫だからね、そういう意味ではね安心して使えるよね。ダブルでねやる必要はないんですけど、今日はせっかくYouTube ね見てくださってる方ね、私のチャンネル登録者の方ってあれなんですよ、100円ショップ大好きな方多いんですよ。私も大好きなんですけどね、100円ショップが好きというか100均キャンプギアが好きっていうかね、そういう人多いんですよね。だからまあダイソーさんがねこうやって新しく発売してくれたのをきっかけに、まあ、せっかくだったらね企画したらなんかの役に立つんじゃないですか。まあ、コメルでね売ってる、まあ、コメルじゃなくてもこれロイヤルとかでもねほぼ同じサイズのもの550円が売ってるんだよね。それと比べてどうなのかなっていう気がする人いると思うんでね、ちょっと買ってみたんです。だからダブルでやってるだけです。本来一人でわざわざこんな意味のないダブルはやりませんけどまあ視聴者さんのためにやってるつもりなんで、なんか参考になったなと思う方はね、よかったら高評価ボタンを押してください。よろしくお願いします。とか見てるとね、よく火事になったとかねあるよね。なんか白い煙がねキャンプ場を覆ってとかね、でどうなるんだろうねあれやっちゃうと。まあ、保証って言っても大変だと思うよ。まあキャンプ場が保険に入ってくれてればいいけどね。だから野営地なんかでもね絶対火の粉禁止ってとこあるじゃん。火の粉禁止じゃない、火が禁止、火気厳禁とかね、タバコもやめてくださいっていうかあるじゃん。やっぱああいうところは過去に痛い目にあってね、そういう風にしてるんだと思うんで、それはもう絶対守らないといけないよね。タバコも吸っちゃいけないところっていうのもね、僕の住んでる近くにもあってね、そういうところでは絶対にタバコもダメです。もう火の粉自体がダメねっていうところなんかあってね、そういうのは守りましょうね。明るい時やると分かんないんだけどね、真っ暗の焚き火するとねパチパチってこう、特にハゼる薪、よく乾燥してないやつはね水蒸気が爆発するからハゼるんだけど、ああいうやつはねパチンって言った瞬間にふわーっとね3メーターぐらい舞うんだよね、火の粉が。でそれが風が吹いてると横にパーッと移動するんだよね。そうするともうやばいよね。はい、まあ、そういうのはありますので、そういうのも注意をしましょう。まあ、せっかくだからね100円ショップでね僕が気に入ってるのはこれです。はい、何か分かります？これね100円ショップのなんだろうこれゴムバンドみたいなやつに、これがね使い込んで真っ黒だけどシェラカップのリッドディッシュとかいうやつ、これキャンドゥかな。で、セリアで買ったこういうシェラカップにはまるケースね。ちょっとメモリをマジックで書いてるけどね、米を持っていくので。でこれがセリアで買ったちっちゃいステンレスのね、ワイルダーネスとか書いてるステンレスの皿ね。でこれはダイソーで買った折りたたみ式のね、シェラカップ。まあ、これね直火禁止なんですよ。だから自己責任なんですけどね、まあ、直火禁止って言ってもあれです。別にねハンドルが外れるとかね穴が開くとかいうことではないので、まあ、自己責任だったら全然問題ない感じですよね、使ってもね。ただ薄いのでねいくつか使ったうちのこれ一つはなんかペコペコこんな風にねなっちゃいました。まあ僕にとっては別に問題ないんでね使ってますけどね。はい、でこういうのでねちょっと調理をして食べるっていうのもねなかなかちっちゃい焚き火台の時はね楽しかったりします。そうそう、一応持ってきたんだ商品ね。正確にはこれ食器バンド四角 S サイズって書いてるけど、まあ、さっきのはちょっと違うかもしれないけど、こういうねセリアで売ってるやつ、
それからこれがねシェラカップリッド&ディッシュっていうねキャンドゥで売ってるやつ、エコー金属だね、こういうやつね。でついでに見せると、これが、ダイソーのね折りたたみ式シェラカップステンレス。まあお皿として使ってくださいっていうのが本来の多分使い方だろうね。でまとめて入れるのはね、ゴムバンドじゃなくてもこういう220円のねちょっとこう伸縮性のあるなんだろう、シェラカップケース、シェラカップクッションケースかっていうのもあるので、まあ、こういうのあるとね全部まとめて入ります。これ便利ですよ、すごく。とか言ってるうちにね、もう一瞬で燃え尽きちゃったねなんか2つに分ける意味があんまりないな。1つにまとめちゃいたいな。全然調理とかもできますよ。はい、でやってみましょうか。1個下に下げてもいいかな。ユニフレームのはこの高さ調整ができるというね、こんなちっちゃい焚き火台でもね、長いトングはね絶対あった方がいいんだけどね。で高さ調整をしてこのぐらいにして、でここでやろうかな。じゃあこのね自己責任のやつね、こいつにおでんかな。今日はねまだ寒いからねあんまり入らないからね、卵とガンモと糸こんと大根ね。熱いねこれ。ちょっと斜めってるかな。ユニフレームのいいのはね、熱くないんだよねここが。だからこう持ち運べるんだよね、途中でも。ちょっとカメラが邪魔だから一回止めるけどね。はい、水平にしました。こう持てるっていいよね、こうね持ち運べるっていうね。まあユニフレームの宣伝は別にどうでもいいんだけど。で、シェラカップリッド、これを置くんですが、今日油忘れちゃったな。まあいいや、置きます。置けない。なぜなら舌が飛び出してるから。ちょっと欲張りすぎちゃったかな。ちょっとガンモは一回取り出しましょう。ガンモっていうかさつま揚げかな。これなら入るんじゃないかな。はい。でここに置けますね。バッチリです。これマルチツールね、ダイソーね。こういうあれをつけてます。リリーサーっていうの、マグネットのね。これ必要なんです。後で分かります。で、ちょっと肉が欲しいのでお肉屋さんのハンバーグ入れましょうか。はい、出します。よいしょ。いいでしょう。このセリアのステンレスのディッシュ、これを乗せるんです。そうするとね、温まりやすい。ほらぴったりでしょ。でこれだとね、ここの部分多分ね熱くならないから、なぜなら長いんだよね。ダイソーのシェラカップあるじゃないですか、直火 OK のやつ、スノーピークみたいなやつね、この取っ手がね、あいつはね直火いいんだけど熱いんだよね、手が焚き火で使うと。だからねこれあえてこれなんですというね感じです。でさっきのマグネット、これはね後で必要性が分かります。ちょっとね沸くのが遅いなと思ったんで、今ね薪を追加でくべてます。コメリのねやつだと細いのが入ってるから、細めのやつを選んでね入れるといいよね。なんか結局こういう細いやつってなんだかんだ役立つよね。あと少しだけ燃やしたいとかね、もう終わろうと思ったらね、まだ結構グログロとね太いのが残ってると消せないじゃないですか。墨袋とか持ってるから持って帰ってもいいんだけど、捨てるの最悪ね、そのあたりにね黒い墨は捨てちゃダメですよ。あくまでもね持って帰るか燃やし尽くして灰にするかっていうね。でそういう時に細いのがあるとね、残ってる時に追加でちょっとだけ燃やせるからさ、なんだかんだ言ってコメリのやつ優秀だね。だから映画の近くにコメリがあったらね
まあ極端に言うとダイソー行かないかもね。そのダイソーでは買わないかもね。はい。でね、蓋開けたい時ですよ。ここでさっきのマグネットリリーサーが役立ちます。もう分かる人は分かったと思うけどね、このマグネットあるじゃないですか。ステンレスはね、セリアの蓋マグネットくっつくんですよ。だから持ち上げれるんですよね、これでね。これを持ってね、はい、こんな感じです。多分ね、結構熱くなってると思う。いや、しかし風強い。そうでもないのかな。よく燃えるからさ、ちょっと太いけどダイソーのやつを足しましょうか。この1段下ろしたね、ちょっと低めの位置でもこの2センチ角、最大2センチ角ぐらいのダイソーのやつなら入るというね。まあちっちゃい焚き火にはね、ほんとうってつけだよね、この薪。はい、そんな気はしますね。ちょっと暑いといけないから一応革手袋をして持ってみましょう。こういう感じね。風向き的にこっちにした方が取っ手が熱くならない。いくらなんでもね、もういいと思うんで開けてみましょう。よいしょ。はい、ちょっとね、簡易的なテーブルで開けます。おー、これはね、ハンバーグからも湯気が出てるからね、多分いい感じじゃないかなと思う。ちょっと熱いからリッドもこのマルチツールで持って、これでいいのかなんならこれでいいよね。じゃあ皆さんいただきます。熱々。これ一気に焦げそうだね、これやっちゃうとね。熱々でした。めっちゃうまいよ。いいよね、こういう遊び最高だよね。ということでね、まとめておこうかと思います。今ね、2時間半ぐらいやってね、まだ結構残ってるんだけどね、十数本かな。けど箱はね、もう空になりました。このやつね、空っぽです。はい。で、まとめということでね、最初に思ったのはちっちゃいよね。手のひらぐらいのサイズ、手のひらよりは大きいけどね、ぐらいの箱なんで、がっつりね、燃やしたい時には全然物足りないんだけど、これミニ焚き火にはね、本当にいいよね。で、綺麗な四角、正方形とか長方形混ざってるけど、綺麗に製材されてるから、コンビニの方がね、そういう意味ではね、形がいびつでね、なんか焚き火してる楽しみはあるけど、これはこれでね、全然問題ないかなっていう感じです。はい。で、2時間半からどうだろう、これ全部燃やし終わるの3時間ちょっとかな。で、こういう燃やし方だったらね、終わってしまうような感じだけど、アカシアなんでね、比較的やっぱり針葉樹よりはね、長く持ったかなっていう印象です。だから小さい焚き火台にはね、本当にいいよね。で、コメリとかロイヤルとかね、ホームセンターでも同じようなサイズのね、薪を同じような値段で売ってるから、近くにホームセンがある人はね、全然それでいいと思うけど、やっぱりダイソーっていうね、よく行く雑貨屋さんに置いてるとついでに買えるから、わざわざホームセンターまでね、これを買うためだけに移動するっていうと、時間も、燃料もね、最近高騰しててちょっともったいないじゃないですか。
そういう意味で言うとね、本当にありがたい。ダイソーならね、どこでも売ってるわけじゃないだろうから、アプリとかでね、チェックして在庫がある店に行かないといけないけどね。なんか最近聞くとこによると、アプリでは在庫ありになってるけど、行ったらなかったなんていうことがね、あるみたいなんですけど、それはね、残念ですが、大抵の場合はね、そういうことも少ないだろうから、ダイソーでこれが買えるっていうのはね、ついでに買っとけば、こういう焚き火遊びには最適じゃないかなと思いますね。それ以上の要望はないかな。よく乾燥してるしね、よく燃えるしね。いいんじゃないですかね。という感じです。何よりもやっぱりダイソーで売ってるっていう、身近で買えるっていうね、わざわざホームセンに行かなくていいっていうところが最大のメリットかなっていう気はします。だからね、やっぱ嬉しいよね。ありがたいなって思います。はい、ホームセンターもね、あるんですけど、ちょっと遠いんですよね、うちからはね。だからそこまで行くよりも、今後はダイソーでこれを買って、プチ焚き火を楽しもうという感じに私の場合はなりそうな気配です。はい。という感じでいかがだったでしょうか。この動画ね、なんか面白かったな、役に立ったなと思う方はね、チャンネル登録、それから高評価ボタンも良ければお願いします。今後もね、100円ショップでね、何かこう楽しそうなね、キャンプ道具があったら購入してレビューしようとはレビューしようとは思ってます。はい。ただね、なかなかね、もうキャンプ道具も揃ってるからね、新しいものを買いたいなっていうことも減ってきたんだけど、そうは言ってもね、こういう消耗品とかだったらね、ウェルカムなんで、どんどん出していただけたら嬉しいなと思います。あとね、100円ショップでこれ売ってほしいな、使ってほしいなっていうものがね、個人的にはいくつかあるので、それもね、ちょっと概要欄に私書いとこうと思うんですけど、またね、そういうものがあるよっていう方いらっしゃったらね、Twitter とかでね、コメントで教えていただけるといいかなと思います。この YouTube の動画でね、コメントをね、オンにするかどうかはね、まだ決めてないんですけど、編集してから決めようと思うんですけど、YouTube でね、オンにしちゃうとね、なんかいろんな無責任なコメントもね、来るんですよ。すごく残念なんですけどね。もう無責任っていうのは、失敗しましたみたいなね、体験談とかはね、めっちゃありがたいんだけどね、あれこんな使い方どうですかっていうご提案とかね、本当にありがたいんですけど、なんかね、自分で失敗したわけじゃないけど、どっかで聞きかじったね、知識でね、こういう風にしちゃダメですよなんていう、なんかね、そういうのって、実際にこの人やってみて失敗したのかな、いや、多分違うぞっていうのが結構あって、なんかね、こういうことしちゃダメですって書いてるんだけど、それやってもね、どうもならないことっていうのはね、過去にめちゃくちゃ多かったんですよ。そういう意味ではね、実体験の失敗とかはありがたいんだけど、なんかね、人から聞きかじったり、どっかで見たようなね、そういう知識をね、コメントであまりにもいっぱい書かれるとね、なんかあれはダメ、これはダメみたいにばっかりになっちゃってね、別にキャンプって結構自由な遊びですから、マナーとか危険とかはね、絶対ダメですけど、そうでない限りはね、自由な遊びだと思ってるんで、そういうコメントが来そうだったらね、残念だけどちょっとコメントは消すか、なんかさせてもらうかもしれません。そういう感じです。Twitter の場合はね、普段投稿してるところとかである程度その方の人となりとか、ライフスタイルとかわかるじゃないですか。そういうコメントはね、全然いいんだけど、逆にだからこそあまり無責任なコメントがね、来ないんですよ。そういう意味ではね、Twitter ではやるかもしれません。コメントは Twitter でいただけた方が嬉しいと思います。はい。ということです。長々とすいません。ということで、今回の動画、繰り返しますが、よかったらね、チャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いします。以上、サルでした。いいね。夏になると暑いからな、こういう遊びはちょっとしづらいんだよね。おでんとか美味しいよね、あったかいとね。うまっ。